いつもご視聴ありがとうございます。アルト FR です。今回はブルース森下社長にドラッグフェスティバルの方に誘っていただきました。ドラッグフェスティバルといっても薬のフェスティバルではございません。社長と一緒にピットウォークをし、なんと1000馬力オーバーの激しいパワーの R35GTR を見せていただいたり、 V8 の新型のコルベットの方も04C を見せていただきました。よかったら最後の方までご視聴よろしくお願いします。ぜひともチャンネル登録もお願いします。仕様はエンジン内部は仕様はエンジンは 4.0 になってます。 4.0 あ、分離したなんだ。タービンは HKS の1000プラスについてます。ピストンは外国のピストン。そうですね。あ、タブさんがよく使いよ。あの、トラストのピストンですね。あ、トラストの、はい、トラストって4リッター4リッターのやつです。1とか3とか上げたらあかんな、なんかもしかすると 3.8 に近い方が多分強いね。強いボンロットが折れるんかな。クランクが曲がるんかな。そうなんだ。フルカウンターではなかったんですけど。えフルカウンターではなかったですけど。あ、まあそこそこ近いものが入ってますね。フルカウンターでない 近いもの。まあ何回目か分からへんけど、まあ、3.8 がええ人持ってやしね。うん、ね、ロスです。でも 4.3 にしても、はい、回さんかったらええんやけど、はい、回ってしまうんや。あ、上が、ま、回らんかったら回らなくなるんですか。 4.3 にすると。いやいや、回らさんとこを持っても回ってまうから。回ってやるんですか。回ったらやっぱり壊れるんでしょうね。でも今は良くなっとんじゃん。あ、そうなの。 HK さん今はいいと思う。僕は今度ね、あの、GT900 つけますわ。 GT900? 900ぐらいで900馬力全然線で十分回ると思う。ノーマルエンジンで回るんじゃん。そうですね、早いですね。あれが 3.8 の、 あの線ついてるんで。へー。あ、でもピストンからみんな変わっとうからブーストが上げれるやん。あ、そうなの。何キロぐらいブースト上げようんですか。今 2.2 までかけてる。2キロですか。 2.2 タイヤの動きやすいですね。あっちもあっちも今2キロ下げてます。それで2キロブーストアップでもローで出たら、はい、こうパパーンって言うてまうのに、はい、今度どないして出るんやろ。今エンジン調子良くなったら今度クラッチですわ。クラッチが全然滑ってあかん。サブさんなんか自動調整で走りよったね。
なんか線でも、もうテクね、うん、そうなんですよ。1000馬力が1000馬力は越しとんな、うん、越してるんですか。まあ、すごいダイナモで1100、あれローラーやったら多分1300できる。でも 1.5 かけたら1300ぐらいですな、もっと出とこう。それでもこの車体が持つのがすごい。ロールバーも入ってないよ、持つんや。僕あれや、考えてへんで。もっとフレームいいじゃないですか。3号GTRのクラスになります。右が405番の山地選手、そして左が403番北尻選手。ゼットルイからのエントリーですね。右のね、カーナンバー653番、鈴木大成選手。左ハンドルのジェットですね。排気量がこれは 6.2 何パーじゃないですか。500ちょっと、505とか NA やんね。 NA ですごいっすね。 NA で500言ったらターボに計算したら5月1000馬力ぐらいあるよね。ああそうです、すごいですね。
ノス吹いて、さらにノスで100馬力アップで吹いてる時だけですもんね。でもノスは600馬力とかプラスアルファでこれも変えてるんですか。全部変えました、インマニも。へぇ、カーボン駅マニ、触媒、マフラー、インマニ、クリーナーも全部 V8? 全部変えました。 V8? V8 です。ここへ来てみ、シューって出したの飛んでいったりするな、降りますもんね。はあ、どうかどうさあ、長岡は何秒でいきましょうか。 14.3。 さあ、行ってみましょう。いよいよ最後の走行です。スーパードラッグフェスティバル2022レディースクラスの優勝決定戦です。はい、行ってみましょう。はい、右のレーンが長尾選手、左が三田選手。はい、駒田選手です。はい、さあ、森下さんはこれで勝って3連覇ですか。ああ、そうですか。さあ、駒田選手はこれを阻止することができるか、早いですか。どちら。さあ、行ってみよう。下ネタトリオでございます。違うからもう結局またそれこのテイク2でもそれあった、うん、そろそろ真面目に行きよう。分かりました。2人の時だけ使います。やめてもうね、あのどないやった今日は。今日優勝したんや。あ、ドボンしたんや。ドボンしたんや。私は重要なんですよ。優勝予定やったんやけどなんかおかしいな。なあ、2人も優勝予定やったんや。予定は優勝やで。12勝でしたね。もう12勝やからしゃあない。お互い今日は
お互いそこまでマネせんでよ。いや、しんねん、うちの方が先に思ったしな。先に言ってもだよ、だよ。言い方よ。もう言い方がいやらしいな、もう。あかんわ、これ。まあ、もうあかん。ちょっともうなんか放送な、だいぶ、結構カットしてもらったから。でも、だいぶ有名になったから。あ、丸れ言われるかもわかんないですね。さあ、始まりながら、今年もね、下ネタトリオで終わりましたけど。違うから、もうそれで終わらせんとこ、せめて綺麗に笑ってよ、最後。じゃあ今年最後2位同士、2位同士、はい、そうですね、2人とも1位の予定やった、予定やった、はい、2位でもすごいですからね。いや嬉しくない、1位じゃないと嫌。ああそうです、1位のみやね、1位をもう優勝した人はもう1位取らんとショックない。ああそうですね、本当は3連覇だったですね、3連覇、はい、もうやっぱりまだやらなあかんいことや。バイバーイ、来年も走るわ、もう。あ、ぜひ、はい、ぜひ、また定年には早いです。いや、900にしてサーキット周回の保証かも言ったんやけど、うん、まあ、どっちもしたらええやん。まあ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 、そうそう、欲張りに行きましょう。欲張りに。では、はい、ありがとうございました。2022年、はい、11月の2、12かな、土曜日最終、はい、スーパードラッグフェスティバル最終ラウンド終了、はい、セントラルはね、はい、またモテ行きはあるけどね、マルルンとブルースと、はい、マルルンだけな、マルルンないで、なんか使えなんで、マルルン何で使えな、いやそんないな、まあ、マルルンという長い名前と、はい、ブルース森下健信とリーポーの先生、ゆきひろのティーチャー神社長の名前が長いと、ちょっと短いけど、では今年もありがとうございました。また来年も頑張ってドラッグフェスティバル行くぜ、はい、スーパードラッグフェスティバル、 EEX!